Thank you.
引き続き行方不明機のニュースです。お伝えしたように昨日未明に消息を絶った旅客機の行方は依然として分かっていません。行方が分からなくなっているのはノースアジア航空2つの大型旅客機で、成田を離陸後周遊機のアンカレスに向かう太平洋上で消息を絶っていました。関係省庁では何らかの事故にあった可能性があります。
なさったのか。もしそこのお方、ご様子から察するに異邦より参られたお方かと存じます。この先に落ちるあの空と船、ご主だったのはあなた様だけの様子、なんともいたわしい。今でも名前をなくしたのはただの老いぼれにすぎません。申しません。直ちにここをお立ちなさい。あなた様は異邦人。この地では特別な力を持つお方。空飛ぶ船が落ちたのを見て、よからぬ者が追っ手を差し向けたはず。あなた様のように素晴らしい方を強欲者に渡すわけには参りません。案内は私がいたします。ともかく北へ北へと逃れなさい。悪いようにはいたしません。
ご覧になれますかな。あれはすべて異邦から降ったもの。はるか昔、大いなる者が神の座を脅かしたことがございました。企ては失敗に終わったものの、集められた力は爪痕を残し、こうして世界に履いた風穴として異邦に通じ通るのでございます。もっとも悪いことばかりではございません。こうしていろいろなものが降ってくれば、貧しい者たちには恵みとなりますし。こうやってお前を見つけられたんじゃからの。一気に片付ける。そこのあなた、手を貸して。
何をいたす。その魂はわしの。黙れ。そのまま立ち去りなさい。また現れたら消し飛ばしてやる。恐ろしく武田家し娘をじゃ。さすがは器を持つ者。ああ、よいわ。わしの時間はまだ。大丈夫？間に合ってよかった。お礼はいらないわ。異邦人ギルドの団員として当然のことをしたまでなんだから。私は月貞リュウ。よかったらリュウと呼んで。それであなたは？うん、これからよろしくね。私もあなたと同じこの世界に迷い込んだ異邦人。他にも話すことは山ほどあるけど、まずは外に出ましょう。さっきのあいつはまた魔物を連れて戻ってきたらまずいし。わからないけど、ここではいろいろなことが起きるの。本当に向こうでは想像もしなかった不思議なことがいろいろと。出口は西にある。行きましょう。ごめん。
ここが町へ通じる道。外に出てしまえばもう安全よ。こんなところに決闘士は。後で話す。やられないように気をつけて。準決勝、決闘士たちの命の源。この準決勝を奪わない限り、彼らは何度でも蘇った。そうね、試してみるか。ねえ、準決勝を拾ってみて。あなたを見たとき、予感がしたのよ。特に、準決勝があなたを受け入れたのよ。これを扱えるのは、ごく一部の異邦人だけ。こっちの人たちは、選ばれし者なんて呼ぶぐらいよ。無邪気な感想ね。行きましょう。この先は私が案内する。あなたの来訪を歓迎すれば。ようこそ剣の町エスカリオン。
異邦人ギルド。私たち異邦人の拠点で、今日からあなたの家になる場所よ。本物の我が家と思ってゆっくりくつろいでちょうだい。副団長。あら、今日どうしたの？どうしたのって、リユが急にいなくなったからに決まってるだろう。私が？何かあったらどうするんだよ。いつも言ってるけど、もっと慎重に行動してくれ。今となってはリユが俺たち異邦人のリーダーなんだからさ。ごめんなさい、飛行機が落ちていくのが見えて、それでもう無我夢中だったから。飛行機？それじゃあもしかしてそこにいるの？ええ、私たちの新しい仲間よ。鉄の鋲で見つけたの。なるほど、それで急に。だったら多少の無茶を責められないな。はじめまして、僕はコレミツ教。ここでは本名なんて無意味だけど、まあ一応礼儀としてね。困ったことがあったら何でも僕に言ってください。これでもこっちじゃ少しは名の知れた異邦人なんですから。初対面の人には丁寧なのね。僕はいつだって丁寧ですよ、相手が非常識じゃない限り。私ってそんなに常識ない？さあ、場合によるけど。そうだ、さっきアンナも探してましたよ。それはちょうどよかった。今日後で教練をお願いするから、用意をしておいてね。了解、じゃあまた後ほど。紹介すれば、この人はグルルバさん、ギルドの管理をお願いしているの。あらやだ、見ない顔だと思ったらやっぱり新しい人だったのね。お世話係のグルルバと申します。どうぞよろしく。ところで異邦人様、ひょっとして私らミグミーに会うのは初めて？ミグミーっていうのはグルルバさんたちの種族のことよ。私たちと違う先祖を持つ人たちなの。この町にはいろんな種族が住んでるのよ。あたしらミグミーに猫みたいな耳の尖ったエルフたち、そして人間、だいたいこんなものかしらね。誰か足りない気が。ああ、ずんぐりむっくりでヒゲもじゃのドワーフって連中もいたわね。あの種族は特に気難しいから気をつけた方がいいわよ。もうそうやって偏見を吹き込まないで。何が偏見のもんかね。種族の特徴を把握するのは大事だよ。あとで居住区にも来てちょうだい。そっちでも話すことがあるからね。それじゃお待ちしてますよ。それじゃ